さあやっていきましょう。金目鯛美術館のガチアグラ。さあ今回はスパイガジェットにアクション強化のギアをつけてやっていこうと思います。よかったら最初に高評価よろしくお願いします。でまずアクション強化のギアはこういう感じの効果で、まあ、イカロールとかイカ登りが行いやすくなる。こんな感じでイカ登りがねすぐ溜まるんで、金目鯛は壁がたくさんあるからイカ登りと相性がいいんですよね。こんな感じでイカ登りで矢倉に乗っていく。で下に何かいるんでまずは倒しましょう。ナイスやり。でこう壁が塗られてなくてもイカ登り使えば越えられる。で矢倉乗ったけど雨降らしが結構痛いので一旦後ろに下がって、後ろバケツもいるんでこれはもうサメライドを使っちゃって、ナイスやり。でこれ人数不利で結構まずい状況なので一旦イカ登りで上へ逃げましょう。わ最悪、壁塗られた。危ない危ない、これブラスター怖いな。ナイスやり。でバケツも倒していく。さとりあえずイカ登り使ってちょっと上昇して、壁見つけたらとりあえずイカ登り、でこうイカ登りから塗り広げて、オッケーオッケー。でサメライド溜まる。でサメライドで、あ倒せない、これまずいですね。ちょくられていく。ただ前線上げたから味方が、ナイスやり。オッケーオッケー。これステルスジャンプ今回積んでるんで飛んでいきましょう。でとりあえず第2関門突破したい。まずいな、一旦これは。いや関門突破の前に周りを処理しましょうか。まずはバケツを倒して、さあエクス対面これイカロール使いながらいいよ。さあアクション強化をふんだんに使って倒していく。でそしてサメライド倒していく。ナイス。さあヤグラ戻ってるからこれヤグラも乗っていこう。ちゃんとねルール関与もしながらキルも取っていこう。で一旦これは後ろ下がってインクを回復します。で回復したらイカ登りからバケツを倒していく。でこれヤグラちょい乗りして前線キープしたいから一旦ヤグラ止めて、でこれバケツあと一発渡んない、水没してったけどやられていく。オッケーオッケー。とりあえず41カウントまで進められたのでオッケーです。さあ復帰して金目鯛の打開ルートは俺は左から行くのがおすすめです。この左の高台は見晴らしがいいから相手が今どこにいるかっていうのがねパッと見て分かりやすいから、バケツが今手前にいてその壁裏のその網のところにいるなみたいな、相手が今どこにいるかを把握してから倒しに行くっていう感じの、この左から打開するのが俺はおすすめですね。で壁登るときはとりあえずイカ登り使ってサメライド一旦ロングを下に下ろして、でこれ俺も下に降りたけど一旦これ後ろ下がりましょうか。味方に飛んでナイスやり。これちょっと右からヘイトを稼いで打開しましょうか。俺の方にヘイトを向けて打開する。ちょっとイカ登りでね相手にあえて目立つようにイカ登り使ってこっちにね相手をおびき寄せて、オッケーオッケー。この相手をね分断させて一旦打開する。でヘイトを集めて、おトルネードを使ってくれる、これは助かる。俺一人にスペシャルを使ってくれるっていうのは本当にありがたい。こうヘイトを集めて相手にスペシャルを使わせるっていうのはねすごくね打開しやすくなるからいいですね。でサメライトでこっちに抜けて、でまたイカ登り貯めといて敵が来たらイカ登りから圧かけて、いやセンサーついたのだるいけどちょこれイカ登り使って上まで、あ届かない、意外と届かない、イカ登りよいしょ、 OK。 で上から OK、 X 倒してで壁塗って、でまた上昇してからサメライド使って、さあこれ味方と一緒に倒していく。ワイプアウト、ナイス。オッケーオッケー。でこれもうどんどん敵陣入りましょう。これ壁塗って、これイカロールで壁ジャンプしてからオッケー、一人水没からのエクスプロッシャーも倒してノックアウト、ナイス。オッケーオッケー。いやこれアクション強化楽しいですね。イカ登りがやっぱすぐ溜まりやすいから使いやすいし、イカロールもね結構対面の時に出しやすいし、最後のあの壁からイカロール、あれ結構相手視点だと避けにくいと思うから、あれはね強いですね。普通にこのアクション強化スパイガジェット強いと思います。さあキルレは13キル2です。で腕前は今 S プラス16、頑張ってね S プラ50目指していきましょう。でギアは今回アクション強化 1.4 でやってます。はい、2戦目はザトーマーケットのガチエリアやっていきましょう。さっきのギアと一緒でアクション強化 1.4 とイカ忍者とステルスジャンプでやっていきます。さあ初動はね左のレールからジャンプしていきましょう。はいジャンプ、
これ相手の武器シューターが多いから左の方にヘイトを集めてもう対面しましょう。スパイガジェットはシューター対面本当に有利だから、シューターにはねガンガン対面挑んでいきましょう。でこれイカロール使いながら相手に圧かけて、さあ後ろからぐるっとハイドラ倒して、ラスト若葉シューター、あグレートバリアか、それはやられていく。さあ倒せたらでかいけど、ナイスやり。でこれ味方に飛びましょう。さあ飛んで一旦これ塗りを広げて、でイカ忍者でスーッと敵陣へ抜けて、これバレてないね、オッケーオッケーバレてないバレてない、味方のカバーして、でこれトラップ踏ませて若葉やってからのサメライド、ハイドラも倒して、あとリールガン、これトラップ置いてイカロールからのトラップ踏ませて、ナイスオッケー。いやこれは強いですね、トラップ置いて相手を誘導して、でそこでイカロールで弾避けながらトラップ踏ませる、これいいですね。でグレートバリア中入って倒していく、オッケーオッケー。であとこれエリアに近づけさせなければ勝ちなんで、これもう時間稼いでこっちにヘイトを向けて、ラストエリア塗ってナイスノックアウト、オッケーオッケー。いやこれトラップを置いてイカロールで相手をかく乱する、これ楽しいですね、まあ、よかったらねアクション強化スパイガジェットを試してみてください。ということで今回の動画はこれで終わります。最後に高評価チャンネル登録よろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。